ない。はい、どうも、トスクチュートレンのつくもです。ということで、ナイン、ハルカルートパート27、続きからです。やっていきたいと思います。ロードしました。これ、一度やってみたくて。目の前のどでかい巨体、中の撮影ブースで、写真を撮って、写真を撮るあれ、そう、いわゆるプリキだ。パーリーピーポー的な女子が好む、やたら目がでかくなったりするあれだ。撮ったこと、ありますか？いや、ないっすね。ですよね。すみません、あの、新見さん、こういうの好きじゃないと思うんですが、あの、もう流行でもないし、撮って自慢できるものでもないですが、一度してみたくて。俺への申し訳なさからか、徐々に声が小さくなっていく。確かにハードル高い。めっちゃ苦手だ、こういうの。でも言えるか、嫌だって。多分先輩もこういうのは恥ずかしいと思うタイプだろう。俺を誘うのもとてつもない勇気が必要だったことだろう。断れ。恥ずかしいから嫌です、なんてとても言えん。すみません、やっぱり。いえ、撮りましょう。いいんですか？はい、撮りましょう。ありがとうございます。じゃあ撮りますか。恐る恐る巨体に近づく。幸い混んでいない。というか人が全くいない。今のうちに撮ってしまおう。一応予習してきたんですが。外側に設置されたタッチパネルに触れる。最初にフレームを決めるみたいです。フレーム、なるほど。あれ、先にお金。俺出します。いえ、私が。汗汗と財布を取り出し、100円玉を数枚投入。改めてタッチパネルに触れた。あ、たくさんある。何がいいでしょう。先輩にお任せします。どうしよう。戸惑いながらも真剣にパネルを見つめる。これどうでしょう。シンプルな感じで。あ、いいと思います。はい、じゃあこれ。あとはフレームとよくわからないその他もろもろを決定。パネルから撮影ブースに移動してねと音声が流れ、俺と先輩が同時にビクッとする。撮影ブース、こっちみたいです。先輩に続いてカーテンをくぐり中へ。結構広いな。あと他人の目から遮断されたことで妙な安心感がないな。めっちゃソワソワするわ。もうちょい近づいた方がいいですよね、俺たち。そうですね。すすすとお互いの距離を詰める。棒立ちである。まさかの二人揃って棒立ちである。きつい。陰キャ丸出しの俺たちにはこれきつい。はい。腕とか組んでみてもいいでしょうか。どうぞ。ポーズを真似してねって指示が出ていますが。はい。無視して撮ります。はい。撮影ボタンはどれでしょう。いや、このカウントがゼロになったら。話している間にカウントダウンのガイド音声が聞こえ、二人して慌て始め。まだ準備ができていないうちに撮られてしまった。うわ、変な顔。俺なんか目閉じてますね。ひでえなこれ。ん？パネルに準備してねって文字が出てるが、これまだ撮るんですか。全部で5枚。いよいよないですね。今度は目開けてます。俺、私もちゃんとした顔で。パシャリとシャッター音が響き、パネルにやたらとキリッとした顔の二人が表示される。署名写真。いいの？これでいいの？先輩、大丈夫ですこれ。撮ることに意義があるので。なるほど。
結局指示されたような可愛いポーズは何一つすることなく、残りも同じ顔同じポーズで撮影を終えてしまう。落書きブースに移動するみたいです。行きますか。はい。撮影ブースから出て反対のブースへ移動。二人別々に落書きするんですね。一枚ずつ落書きしていくみたいっすね。項目たくさん、細かいですね。好きな目の大きさを選んでね。すごく大きくなりますね。うーわ、俺気持ち悪。つぶらな瞳の俺気持ち悪。かわいい。マジっすか。なんかすっげーな。雰囲気プラスってなんだ。光の加減とかも変えられるんですね。すごい。わけのわからない項目だらけで混乱しきりだが、まだ気恥ずかしさは残っているものの、ちょっと楽しくなってきた。先輩も興味津々といった感じで、タッチパネルで、パネルのいろんな場所をつついていた。タッチペンですね。不意に先輩の手が止まる。いろいろ落書きしたいけど、せっかくだからこのままがいいな。全部同じポーズなんで、落書きするのとしないので分ければいいかも。そうですね。好きに落書きしちゃっていいですよ。じゃあ。真剣にパネルを見つめる。いくらこういうのが苦手とはいえ、丸投げするのはちょっとノリが悪かっただろうか。でも先輩が楽しそうにしてるし、いいか。余白に猫の絵を描いてみたり、星を付け足してみたり、二人に猫耳をつけてみたり、先輩と俺が可愛くデコレーションされていく。これ絶対空には見せられねえ。見せたら5年はからかわれる。できた。満足げに先輩が笑う。ちょうど制限時間が来たみたいで、次の設定項目。ちゃんと二人分もらえるんですね。結構親切っすね。俺と先輩それぞれのフレーム内にどの写真をどこに配置するか決めて、ようやく終了。ブースの外に出て写真が出来上がるのを待つことに。どれくらいで、出てきました。待ちきれないといった様子で先輩が写真を手に取る。どんな感じ。後ろから覗き込み、補正されまくった自分にビビる。先輩は素直に可愛いが、別人だな俺。先輩がキョロキョロし始め、あっと何かを見つけて、近くにあった小さなテーブルへと駆け寄る。そこに置いてあったハサミをつかみ、使い、写真を丁寧に切り分けた。どうぞ、新見さんの分です。ありがとうございます。改めて写真を眺めてみる。もっといい表情できなかったのか、俺。先輩は緊張しまくりで、なんだかおかしくて、つい口元がほころんでしまう。先輩も嬉しそうに写真をしばらく見つめ、カバンからスマホを取り出した。スマホでも撮って残しておくんだろうか、なんて丸気なことを考えてしまったが、そうじゃない。スマホのカバーを外し、写真を1枚剥がして、スマホの背面に丁寧に丁寧に貼り付ける。やった。ぽつりとはにかみながらつぶやいた言葉。ドキッと、ひときわ強く心臓が晴れた。先輩に対してドキドキしたことは何度もあったけど、ああこういうことなのかな、と、そう思った。この胸の、抑えきれない高鳴り。あ、俺も、この人。私、惹かれるかもですが、こういう友達とする当たり前のことを、ずっとしてみたくて、夢だったんです。付き合ってくださって、ありがとうございました。宝物ができました。いやいや、俺も。スマホを取り出し、カバーを外して、先輩と同じように1枚貼り付ける。大事にします。はい。なぜだろうか、笑顔を静止できなくて目をそらしてしまった。俺の動揺には気づかず、先輩はスマホをニコニコと眺めている。急に意識して、中学生のようにドギマギして、ダセーな俺、と苦笑。とりあえず写真をしまおうとカバンを肩から外そうとしたところで気づいてしまった。あいつ。先輩。はい。あっちでゆっくり見ませんか。ジュースでも飲みながら。そうですね。さりげなく先輩を別の場所に誘導しようとしたが、あれ高坂じゃん。遅かった。くそ。
声をかけてきたのはかつて先輩をいじめていた男。連れが一人、二人とも学ランを着ている。この辺の学校のやつじゃない。河本君。何してんの？河本は俺なんていないかのように怯える先輩に話しかける。ニヤニヤとムカつくやつだ。先輩、行きましょう。はい。ちょ、おい、なんだよ、冷たくない？先輩の手を引き立ち取ろうとしたが、回り込まれて進路を防がる。めんどくせえやつだな。何？誰？小中と一緒だったんだよ。なんつうか、妹分っていうか、射程っつうか、世話してやってたんだよ。うつむく先輩の様子から良好な関係ではないことを河本の連れは察したんだろう。居心地悪そうに顔をしかめていた。どうしたもんかな、こういうやつは。下手に対処すると粘着してきそうだが、明らかに下に見られているなら強気に出るしかないか。どいてもらっていいすか。は？なんで？帰りたいんで。てかお前誰よ。俺高坂と話してんだけど。どけよ。あ？おい、もうよせって。何？どうしたのお前。懐かしいやつに会ったから昔の思い出を語りたいだけだって。何？こいつとプリ撮ったん？河本が先輩の手から写真を取り上げた。こいつ、当然考えるまでもなく取り返そうとした。だが返して。先輩の土星に伸ばそうとした腕がピタリと止まる。先輩が声を荒げたのは初めてのことで、迂闊にも驚き硬直してしまった。土器を向けられた河本も呆然として。なんだ？それ大事なものなんです、返してください。はぁ、こんなもんが大事って。せせら笑う河本を先輩は忽然と睨みつける。握った拳が震えて、フォローすることもできた。ラッテ入り、力ずくで取り戻すこともけど、もう少しだけ見守ることにした。いつもいつもいつも私のものを取り上げたり隠したり。はあ、お前んなことしてたん？ちげえって。俺は、たくさん意地悪はされたけど、お世話なんてされたことないです。私は妹分でも舎弟でもないです。友達でもないです。懐かしくもない、思い出したくもない。返してください。それが私の大事な思い出なんです。お前、この子いじめてたんかよ、だっせ。先輩に詰め寄られ、友人にもしらけた目を向けられ、河本がうろたえる。圧倒的な劣勢、聞いてくれるだろうと一瞬でも思った俺はあまりにも能天気すぎた。ちっ、くだらん。河本が写真を握りつぶした。もう見守ってなどいられなかった。反射的に手が出た。あ、おい話せよ。お前、自分が何したか分かってんのか。河本の腕をつかみひねり上げる。その手から写真がこぼれ落ちた。たかがプリで何熱くなってんの。たかが、あっ。手の甲にぼんやりとスティグマが浮かぶ。掴んだ河本の腕をじりじりとやる。劇場を抑えることができなかった。だよ、なんか言うことねえか。はぁ、聞こえてんだろ。早く謝れよ河本、お前マジダセーぞ。すんませんした。声小せえよ。すんませんした。謝っただろ。うせろ。腕を離し突き飛ばす。河本は涙目で俺を睨んだが、睨み返すとあっさりとひるみ、厳しさを返した。先輩はしゃがみ込み、折り曲げられた写真を呆然と見ていた。震える手で拾い上げ、必死にシワを伸ばし、剥がれかけたシールを元通りにしようと押さえつけて。先輩。先輩。先輩が急に立ち上がり駆け出す。友人と口論しながら去っていく河本を追いかける。先輩に気がつき、河本が振り返った。その時先輩は手を思い切り振り上げ、振り抜くことなく下ろした。なんだよ。もう二度と話しかけないでください。は？
もう二度と話しかけないで。わかったか。はい。あのデートを邪魔してすんませんした。おい、行くぞ。友人に引きずられ、河本は惨めに去っていく。ふとよぎった懸念事項。ゴースト。ああ、任せとけ。床に置きっぱなしになったカバンを拾い上げ、河本が去った方向を見続けている先輩に近づく。忽然と、でも目に涙をためて、寮の拳をぎゅっと握って、先輩は震えていた。行きましょう。優しく背中に触れる。先輩は、はぁ、と息を吐き、涙を拭った。はい。このまま帰すわけにはいかず、駅前から少し離れ、公園までやってきた。先輩にベンチに座ってもらい、俺も荷物を下ろす。飲み物買ってきます。ちょっと待っててもらっていいですか？あ、はい。お茶でいいですか？何でも。了解です。先輩を一人にするのは少し心配だったが、野暮用を片付けるために自販機へと向かう。財布を取り出し小銭を入れる。背後に人の気。自販機のボタンを押し、落ちてきたお茶を取り出しながら話しかける。どうだった？話しつけてきたぜ。つっても連れの方とだけどな。本人は全く喋んなかったが、ま、大丈夫だろ。本当か？ああ、もう来ねえってよ。あのアホが来ようとしても止めるとさ。何がしたかったんだあいつは。連れの話だが、しょうもねえぜ。身内に彼女持ちが増えて焦ってんじゃねえか、だってよ。その話してた時目が泳いでたから、ガチだろうな。はあ？もしかして先輩に会うためにこの辺うろついてたのか？7。ラウンド2とかやたらと行きたがってた理由が分かったって、連れが呆れてたぜ。あれだろ、ガキの頃から気になってて、意地悪して気を引こうとしてたとかよ。今回も同じ手口で口説こうとしたが、反撃食らって玉砕ってわけだ。ああ、ほくさ。7。アホだ。昔自分をいじめていたやつになびくはずねえのにな。笑えるぜ。で、そのアホは？この世の終わりって顔してたぜ。報復は、ま、ねえだろ。そんな度胸ねえよ、あいつ。まだなんかあんのか？心配事。アーティファクトの力を使っちまった。マガンまで使いそうになった。また使いそうになったら俺を呼べよ。代わりにボコってやる。当事者の先輩が耐えたんだ。俺が暴力に訴えるのはな。ま、いいさ。あんまり一人で待たせんなよ。ああ、ありがとな。自分の分身に礼なんて言うなよ。じゃあな。ゴーストが消える。お茶をもう一つ買って先輩の元へと戻った。すみません、お待たせしました。ありがとうございます。お茶を手渡し隣に座る。先輩はペットボトルのラベルをぼーっと見つめた後、ちょっと苦労しながら蓋を開け口をつけ、喉を潤し、ふっと短く息を吐いた。大丈夫ですか？はい、大丈夫です。すみません、ずっと黙っていて。落ち込んでいるわけじゃないんです。ただ自分のしたことにびっくりしてて、まだ少しドキドキしてます。かっこよかったです、先輩。そんな、あの、全部衝動的な行動で恥ずかしい。俺はかっこ悪かったですね。すみません、見ているだけで。いえ、新見さんがいてくれたから怖くなかったんです。私一人だったらきっと震えてるだけで何もできなかった。カバンからくしゃくしゃになった写真を取り出す。私だけのものだったら、ああってがっかりして終わったと思います。でも新見さんと一緒に撮ったものだから許せなくて、
気がついたら怒鳴ってました。私あんな声出せたんだ。あのこれ。俺も写真を取り出し先輩に差し出す。俺のは無事なんだ。いえ、私こっちでいいです。でもいいんです、見るたびに思い出せますから。私ちゃんと怖いことに立ち向かえたぞって。だからこっちがいいです。一番大事なものはちゃんと守れましたし。スマホのカバーを外し貼り付けた一枚をじっと見つめ指で撫でる。ノアちゃんの言った通りでした。アーティファクトの力を使わなくても自分は変えられる。一瞬人格変えたのかと思いました。新見さんとゴーストさんをイメージして真似してみました。え、俺もですか。はい、本当はうせろって言いたかったです。口悪いっすね俺。嬉しかったです、守ってくれて。私も頑張らなきゃって思って追いかけたんですけど、一発殴ってやるってそう思ったんです。でもできなかったな。よかったと思います、殴らなくて。そうですね、暴力は良くないです。苦笑しまた写真を撫でる。私が頑張れたのは皆さんと出会えたからだと思います。皆さんと出会って仲間にしてもらえて、一緒に笑って頑張って一緒に立ち向かった。その経験が私を強くしてくれたんだと思います。イーリスに比べたら河本くんなんてなんてことなかったです。新見さんを失うかもって思ったあの時に比べたら何も怖くなかった。スマホをぎゅっと握りしめ顔を上げ俺をまっすぐに見つめる。変わるきっかけをくれたのは新見さんです。新見さんが私の手を取ってくれたから私は前の私よりちょっぴり強くなりました。お姫様になりたいなってずっと思っていたけど、ただ待っているだけじゃダメなんだって気がつくことができました。ただ新見さんに守ってもらうだけじゃなくて隣にいたいんだって。自分の足で前に進まないと隣にはいられないんだって気がつけました。さっき頑張れたのは全部新見さんのおかげです。こんなこと言われたら引いちゃうかもしれないけど、私を変えてくれた新見さんは間違いなくずっと憧れていた白馬のナイト王子様です。本当にありがとうございます。私と出会ってくれてありがとうございます。先輩、俺はい、先輩のこと好きです。あ、大丈夫ですか。聞いたことない音出ましたけど。すみません、変な声出ました。わかります、友達としてですよね。そっちですよね。わかります。いえ、女の子として。いや、今度は某特撮ヒーローみたいな声が出てつい笑ってしまう。先輩はなぜかあっちを見たりこっちを見たり、カバンの中を確認したりとペットボトルの蓋を開けてすぐ閉めたり、完全に挙動不審だ。私カレーとかその他もろもろの妄想癖とかドン引きさせることしかしてなかったので、絶対にダメだと。ダメじゃないですよ。マジですか。マジです、マジで言ってます。ドッキリではなく。そんな悪質なことしませんよ。今ソラちゃんが飛び出してきたら逆に安心するかもしれません。迷惑でした。そんなことただ驚きすぎて。私死ぬのでは。死んじゃうなら撤回した方がいいですね。いや
単純に言葉が出なかっただけなんだろうけど、涙目になって子供のように首を振る先輩が可愛くて俺が死ぬかと思った。撤回しないでください。しませんよ、冗談です。よ、よかった。あの、一つだけいいですか？はい。もう一度聞かせてください。さっきはほとんど勢いで抵抗はなく言えたけど、もう一度となるとかなり恥ずかしい。でも先輩が望むなら。ベンチから立ち上がる。先輩が少し寂しそうな顔。でも拒否したわけでも逃げようとしたわけでもなくて、先輩の前でひざまずき、その手を取る。俺、ナイトとか王子様とかそんな柄じゃないけど、先輩がそう思ってくれているならがっかりさせないように頑張ります。だからこれからも先輩のことを守らせてください。先輩の隣で精一杯カッコつけさせてください。先輩好きです。俺と付き合ってください。俺のお姫様になってください。返事聞かせてもらえますか？すみません。理想通りすぎて感動で涙が。私もあなたが好きです。大好きです。私をあなたのお姫様にしてください。先輩が微笑み、ポロポロと涙をこぼす。もう告白はしてもらっていたけれど、今少しほっとしている。答えを聞くまでのたった10秒くらいが不安でたまらなかった。俺は何日保留してしまったっけ。今さら罪悪感。待たせてしまった分尽くさなければ。握った綺麗な手、なんとなく先輩が期待していることを察して、恥ずかしがっている場合じゃないなと気を捨てて、甲にそっと口づけを。よろしく、俺のお姫様。はい、ふつつかものですがよろしくお願いします。私の王子様。これで二人は恋人同士。雰囲気によっていられたのもここまでで、俺がやらかしたこと、口走ったこと、羞恥心が落ち寄せ顔が熱くなる。雰囲気を壊したくなくてもう少しだけ耐えようと思ったけど、そわそわしてダメだった。本当に柄じゃない。どういう告白をしたかは絶対に秘密だ。特にあの邪悪な妹には。名残惜しさを感じながらも先輩の手を離し、照れまくった顔を伏せながら立ち上がると一瞬何が起こったのかわからなかった。先輩のぬくもり、先輩の甘い香り、唇に触れた柔らかな熱、脳がしびれて何も考えられなくなる。けれどすべきことは分かっていて、無意識に先輩の腰に腕を回し抱きしめる。唇で全身で先輩を強く感じる。触れ合っていた時間はそんなに長くなかっただろうけど、俺には永遠に感じられて、時が止まった空間にたった二人でいるような、そんな錯覚。ずっとこうしていたかったけれど、どんな時間にも終わりは訪れる。先輩のほてった吐息、唇に残った先輩のぬくもり、名残を惜しむようにもう一度距離を縮めようとしたけれど、先輩が目を見開き、俺の腕をするりと抜けて一歩二歩と後ずさる。すみません、勝手に盛り上がってしまって。いえ、もっとしたかったです。え、じゃあ、あのめっちゃ人いますね。本当だ。興奮のあまり若干、キャラ崩れ気味の先輩の言葉で、めっちゃってほどではないが、周囲にそこそこ人がいることにようやく気がついた。少し離れた場所にいる男子の集団がこっちをチラチラ見つつニヤニヤしている。さっきの告白も見られてたのか。あかん、クソ恥ずかしい。帰りましょうか。俺の制服を遠慮がちにつまみ軽く引く。はい。すでに私の脳内では答
言葉にできないようなことが繰り広げられておりまして、今日その私が帰りたくないです。キスをした時のようにまたもやし光が止まる。帰りたくない、帰りたくない、それはつまりだ、そういうことですよね。じゃあ帰りましょうか。俺ん家に。はい。やけに気合いの入った先輩の返事に気恥ずかしくなりつつも期待は膨らみ、手をつなぎいつもより早足で家路につく俺たちである。お邪魔します。自宅に到着。なぜか靴も脱がず玄関で二人ぼーっと立ち尽くす。はい、私さっきお姫様とか寒いこと言っちゃいましたが。いや先輩、それ寒いとか言われると俺も。すみません、私彼女ってことでいいんですよね。もちろん。はい。つまり新見さんは彼氏。はい、ですね。はい。つまりここは彼氏の家ですね。はい。おお、めっちゃ興奮していた。先輩はもう何度もここに来ているわけだが、そんな野暮なツッコミはしない。気持ちはわかるから。今俺は先輩ではなく恋人を部屋に招き入れた。興奮しないはずがない。じゃあお邪魔します。どうぞ。先輩が靴を脱ぎリビングへと進み、遅れて俺も続く。なぜか両手を広げて万歳のポーズ。さっきはわかるって言ったけど先輩自由すぎるな。興奮しすぎてちょっとおかしくなってる。まさかこんな日が来るなんて。神様ありがとうございます。先輩。顔を覗き込むとハッと我に返ったように見えたが、変なテンション継続中だった。一応お家に連絡はいたしまして。はい、さっきスマホ触ってましたね。そうなんです、お母さんに彼氏ができましたと報告をいたしまして。早いですね。もうしたんですか。はい、それで今日はお泊まりだとも報告いたしまして。正直したんすか。はい、頑張りなさいとお母さんが。そうっすか。なんていうかオープンな家庭なんだな小坂家は。それで私うざいですか。急にテンション落ちましたね。いえ、新見さんがドン引きしてる感がありありと伝わってきたので。いえ、大丈夫ですよ。引いてなんかないです。そうですか、よかったです。何か言いかけてませんでした。はい、お願いが。はい。いくつか夢があって、そのうちのいくつかはもう叶ったんですが、もう一つ今叶えてもいいですか。俺ができることなら。はい、一緒にお風呂入りませんか。お風呂。はい、お風呂です。一緒にですか。はい、お風呂でイチャイチャするシチュエーションに憧れがあり。イチャイチャ、それはお風呂なんです。裸ですね。裸。婚約の約束、約束はしてないですね。でもフラグ回収的な感じでいつか入りたいなって。ダメでしょうか。入りましょう。え？入りましょう、一緒に。はい。じゃあ服を服。そうですね、脱がない。シャワーだけでいいです。いえ、できれば一緒に湯船に。湯張ってきます。すみません。マジで入るんですね。湯張りを終え、満を持して二人で入浴したのはいいんだが、
狭い浴槽の中で無言、ただただ無言。何を話していいのかわからないし、そもそも二人の体勢がおかしい。先輩に先に入ってもらって、俺は後から浴室に入った。浴槽の片側半分で小さくなっていた先輩、先輩を後ろから抱きしめるように俺も浴槽に入るのが正解だったと思うけど、できなかった。何を思ったか先輩に背を向けて体育座りで片側の隙間に収まった。直視できないというか、柔肌に触れる度胸がなかったとか、理由は数多くあるものの、一番の理由は俺の気管棒がすでにいかんともしがたい状態になっており、これを見せつけたり押し付けたり擦りつける勇気がなかったこと。何してるんだろうな俺。ねえ、こういう時彼氏ってどうするの？僕わかんない。あまりの緊張で完全なるヘタレとかしていた。あかん、早くものぼせてきた。さっきまで興奮していた先輩も緊張している様子だった。あるいはヘタレな俺にがっかりしているのかもしれない。いや、先輩に限ってそれはないか。と、自分で自分を安心させてみたり、触れ合った背中、素肌と素肌で互いを感じ、まだ手をつないでキスしただけの俺たちには、あまりにも刺激が強い。いつか、こういうことにも慣れてしまって、何とも思わなくなる日が来るんだろうか。そうなるまで続いてほしい、続けたい。いつか消えてしまうなら、このドキドキも、なんだか大切な、貴重なもののように思えてくる。頭が、ぼーっとしてきました。俺もです。言い出しておいてなんですけど、裸って恥ずかしいですね。ですね、めっちゃ恥ずかしいです。今人格変わっちゃおうかなって少し思ったんですが、新見さんは私と私どっちが好きですか？当然今の先輩です。そう答えるべきなんだろうが迷ってしまった。能力で作り出した自分を否定してほしい、ありのままの自分を肯定してほしい、そういう意図だったら即答していた。でもそうじゃない気がした。私の方苦手ですか？いや、苦手じゃないですよ。なんていうか、もう一人の先輩は先輩の大人の部分って感じがします。大人の部分、こう、なんだろう、表現が正しいのかわかんないけど、妖艶というか、俺をからかってる時とか。嫌じゃなかったですか？めっちゃ照れますけど、嫌ではないですよ。それとストレートに、その、好意を見せてくれてるわけじゃないですか。嬉しいですよ、素直に。嫌われてなくてよかったです。嫌いませんよ、先輩ですもん。ずっともう一人の自分って、そう言ってましたけど、今は自分の一部ってそう思えるようになってて、だからよかったです。嫌われてなくて。どっちの先輩も好きって言い方は卑怯か。いえ、あの、めんどくさいこと聞いてすみません。力に頼りすぎないようにしようって思ってはいるんですけど、力で作った人格は私の、なんて言うんだろう、理想じゃなくて、もともと持っている部分を表に出しただけというか、難しい。なんとなくわかります。あ、よかった。だから私を否定しちゃうと私の否定になっちゃって、私もどっちも好きになってもらえたらいいなって。私なんでこんな話してるんだろう。嬉しいですよ、これ。先輩がたくさん喋ってくれるようになって。そうですね、最初電話すら拒否ってましたもんね。俺威圧的らしいんで、というか実際手紙もらった時態度悪かったんで、怖がらせないようにって思ってました。すみません、最初は怖かったですけど、すぐ怖くなくなりました。優しい人なんだって分かりました。恋人のふりとかしましたね。まさか本当に恋人になれるなんて。びっくりですね。私あの時から新見さんのこと好きでした。マジっすか。なんつうかありがとうございます。あ、いや、俺は変だな。
俺はいつだろうな、先輩のこと好きになったの。名前、え、先輩は嫌です。名前呼んでほしいです。はるかさん。呼び捨てって無理ですか？ああ。年上なので、その外では先輩とかさん付けでもいいです。でも二人きりの時は呼び捨てがいいです。はるか。勇気を出して呼んでみる。まさかの反応なし。ちょっと焦る。すみません、嬉しすぎて意識が飛びかけました。俺もいいですか？はい。下の名前で。呼び捨てですか？先輩の、あ、違った、はるかの呼びやすいので。かけるさん。照れますね、結構。はるか。すみません、また意識が飛びかけました。湯の温度を低めにすればよかったですね。そうですね、暑いですね。のぼせそう。そろそろ出ますか？ですね、はい。先にどうぞ。見ないようにするんで。別に見ても、やっぱり恥ずかしいですね。じゃあ、お先に。背中からはるかのぬくもりが消え、水面が揺れる。視界の端の肌色をつい目で追いそうになる。はるかが浴室を出ていく。とりあえずはるかが着替え終わるまでは入っていよう。はるかが彼女が入っていたお湯か。自分の変態的な衝動に抗いながら、そわそわと時間が経つのを待った。はい、というところで、今回はね、ちょっと長くなっちゃったんですが、以上にしたいと思います。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。では最後までご視聴ありがとうございました。